お水が美味しいわ。おでん、おでん、ゴー。僕は喉が渇いてて走る気にならない。あ、いたいた。いい景色だ。青空が、時間が遅くなったらすごい綺麗。おでんが走ってきた。来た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 。おでん、おでん。な。Good boy. Sit down. Sit down. Sit down. Good boy. Good. Okay. おでん、ゴー。走らないの？おでん。